2019年5月6日、21時10分。スレを立てるまでに至らない愚痴、悩み、相談スレ。パワハラで仕事を辞める予定。パワハラというか、もういじめに近くて、内容は特殊なので身バレ防止で話せないけど、仕事のことを考えると涙が止まらなくなったり、耳鳴り、頭痛、不眠に過呼吸、めまい。病院にはまだ行ってないけど、多分もう鬱になりかけているんだと思う。心配してくれている同僚も何人かいて、そのうちの一人、A さんという男性はものすごく紳士的で、相談に乗ってくれていた。ゴールデンウィーク中、5月に入ってからまた仕事のことを考えて鬱っぽくなってたら、彼氏が、気分転換に買い物でも行こう。と誘ってくれて、行ってきた。映画を見て、彼氏がトイレに行ってる間チラシとかを見ていたら、声をかけられて振り返ると、そこには A さんがいた。いろいろ話していたら、彼氏が戻ってきたので、挨拶をして A さんとは別れ、その後、ドンキで買い物したり、コスプレイベントをしていたので、見たりして楽しんで帰宅。翌日は、ぼーっと家で過ごしていたら、A さんからメール。その内容なんだけど、昨日は偶然にお会いできて嬉しかったです。少し気になったので、メールを送らせていただきました。昨日、一緒におられた方はどなたでしょうか？正直、私さんとお付き合いするべきではないような風貌の方だと思われまして。映画館の後は、なんだか品がなさそうなところにいたようですし、私さんも楽しくなさそうでしたので、無理にでも連れて帰ってくるべきでした。すみませんでした。私さんは何も考えていないようなので、忠告です。女性なので、不特定多数の男性と遊ばないようにしてください。本当に世間知らずの私さんのためのアドバイスですよ。以下、世間話。なんか、このメールを見た瞬間、一気に血圧が下がったようになり、余計に落ち込んでしまった。少し落ち着いてから、A さんに対する嫌悪感と怒りが収まらなくなってる。今までいい人だと思っていた私もどうかしているけど、何より彼氏をバカにされたのがムカつく。確かに彼氏はこわもてで、体がでかいけど、もう辞めたい、と何度も職場に言っていて、長くても7月末に辞める予定だったけど、もっと早く辞めようかな。週明け A さんに会うのもきつい。本当に憂鬱だ。不特定、多数って、失礼な人だな。何も考えてないってバカにするにも程がある。無理にでもって、A に何の権利があるんだよ。それともネットでよく聞く、カンスケってやつなのか。不特定多数とは聞き捨てなりません。私がお付き合いしているのは先日の彼一人だけです。何をもって不特定多数などと思いついたのか理解できません。逆切れされても、これだけは返信しておいた方が良くない？多分 A は、あなたに外でまで嫌がらせはしないと思う。彼氏を前にしてすごすご引き下がって、安全圏からネチネチかましてくるやつだからね。果たして、A がそこにいたのは偶然なのだろうか？前のレス読んで、A がサイコパスで相談者の不幸の原因の全てが A にあると思ってしまう私が間違っているのだろうか？翌日、2019年5月7日、9時1分。結局、朝は嘔吐や発熱で仕事を休んでしまいました。幸いにも、欠勤連絡は理解のある管理職の方が電話に出てくれたおかげで、有給や業務のことを気にせず休んでください。と言っていただけて休んだところ、少し落ち着きました。職場の人関係なく外線に出るので、パワハラ同僚が電話に出ることもある。うつ疑惑以外にも、経過観察と言われていますが病気も見つかっているので、ストレス対策のためにも早めに仕事を退職しようかな、とも思っています。アドバイスありがとうございます。カンスケになるのでしょうか？確かに何が多数なのかは疑問で、アドバイス通り、不特定多数の方というのはどういう意味でしょうか？私にとっての大切な恋人は彼だけです。と返事をしたところ、お返事嬉しい。語弊があったようで申し訳ない。私さんは優しい方なので、あのような土方の仕事をしているような雰囲気を持つ方とは釣り合わないと思います。今一度考えてください。と、返事が返ってきました。腹が立って涙が出ることってあるんですね。姉曰く、相手するだけ無駄。とのことで、これ以上返事をするのをやめて、メールは無視しようと思います。A さんと出会ったのは、多分本当に偶然だと思います。A さんの家から近い映画館ですし、母親と来ていたようで、一応向こうの母親とご挨拶だけはしましたので、A さんがいじめの黒幕というのもなく、A さん自身も職場でどちらかといえばいじめられています。映画館では偶然だとしても、その後のドンキにはつけてきてたんじゃね？なんで品のなさそうなところに行ってたと知ってるのかと。2012年5月9日、11時54分、今までにあった最大の修羅場スレ。もう5年ほど前の修羅場。会社の借り上げ寮に入居していた時のこと。深夜まで残業した真夜中、同じ寮に住んでる先輩2人とタクシーで帰宅することになった。運転手さんは70ぐらいの、愛想よく、夜中までお疲れ様ですね。とか言ってくれる人だった。俺が助手席、先輩は後ろに乗ってて、ああ高速降りたしもうすぐ着くな、とうとうとしてたら、運転手さんが、って言い始めて、
ハンドルから手離して、胸を押さえてる。くらい車内でも明らかに顔色がおかしい。ちょっと、大丈夫ですか？って声かけたけど、うんうんうなってるだけ。でも運転手さんが足を突っ張ってアクセルをベタ踏みしていて、スピードはガンガン上がっていく。タクシーは蛇行してガードレールにガガガガってぶつかり、センター越えて反対車線に飛び出した。慌ててハンドルを持って、元の車線に戻した。後ろに乗ってた先輩が目を覚まして、サイド引け、サイド引け。って言ってくれたんで、サイドブレーキを思いっきり引いた。タクシーは道の真ん中で急停車。うわやばかった、と思ったら、先輩が大声で、足踏ん張れ。後ろから軽自動車が追突してきた。幸い、軽自動車が急ブレーキかけてからぶつかったんで、俺も先輩もほとんど怪我はなし。軽自動車の運転手が飛び出してきて、何やってんだオラー。みたいに叫んでいたけど、全員パニック起こしてるし、携帯で救急車呼んだりで、それどころじゃなかった。運転手さんは心臓発作を起こしたらしく、搬送された病院で亡くなったそうだ。その後、警察呼んで現場検証とかがあって、結局ほとんど徹夜で次の日も出勤する羽目になった。後日、タクシー会社の偉い人が会社まで来てくれて、治療費とお詫びのお金をいただいたが、それ以来タクシーに乗るのがちょっと怖い。うお？おつ？うわぁ、おつでした。ブレーキとかサイドブレーキの位置ぐらいは知っておいた方がいいな。あと、車に非常ボタンがあればいいよね。いきなりの速度上昇にランプがつくようにしたり、非常時に車の外側にランプ点滅して後続車にわかるようにしたら、事故とか防げるかもね。おつであります。先輩が修羅場中でもそれなりに冷静に指示出してくれてよかったですね。2018年4月1日、13時32分、みんなの慣れ初めを教えてすれ。長くなりそうだから3行。会社の屋上から飛び降り自殺をしようとしていた女を説得。あまりにもうだうだ言うから家政婦に雇う。胃袋つかまれたので褒め倒しを拝み倒し、結婚に持ち込む。長くかけ、命令。もうちょっと長くしろよ。命令されたから書くけど、スマホからなので遅いのは勘弁で。当時はバブルで男はカラースーツ、女はワンレンボディコン当たり前の頃。激務で会社に何日も泊まり込んで、たまに自宅に戻っても数時間寝れればいい感じだった。その日も会社に缶詰で、気分転換に一服しようと先輩と屋上に行ったら、知らない女が金網を登ろうとしてた。飛び降り自殺しようとしていると気づいて、先輩と説得してたんだけど、正直若干寝ぼけてたのもあって、頭の中では、この女、トレンディドラマに影響受けてんなぁ。くらいにしか思ってなかった。自殺をしようとした理由も、事情のもつれだったからね。あまりにも自分は価値のない女だの、もうどうなってもいいだの、酔ってる感満載だったし、いい加減イライラきたので、だったら死ぬの一日伸ばしても変わらないよな？って聞いてみたんだよ。どうせ死ぬなら最後に何か価値のある存在だと知らしめてからでも遅くないだろって、まくし立ててみた。変な空気を作ったけど、先輩も、それがいい、そうしようよ。となだめすかして、呆然とする、というか呆れ切ってた女をなんとか金網から引き剥がして、大声で泣き出す女の背中さすってた。当時は部屋片付ける暇が全くなかったからゴミ屋敷に近くて、誰でもいいから片付けてくれ、と思ってたので、手帳のメモ書きに住所を書いたやつと鍵と1万円を数枚握りしめさせて、あとは任せたからよろしくな。とだけ言って仕事に戻った。後になって、泥棒されてもおかしくないな、と気づいたけど、盗まれても困るものそんなになかったからいいや、と翌日仕事が一段落ついて帰宅許可が下りたから、そういやどうなったかな？と思いながら家に帰ったら、一生懸命床磨いてたよ。すごく気まずい状況だったんだけど、ゴミ出しと洗濯を終えてあとは床だけだという女を引っ張って、ファミレスで遅い朝食を取ったら、迷惑かけた、と謝罪を受けて、改めて聞けば住むところも追い出されたというので、だったら次が見つかるまで住み込み家政婦してくれ、と提案して、家に置くことにしてみた。そうしたら、常に部屋は綺麗にしててくれるわ、食事はめちゃくちゃうまいわで、最初はなんとなく人助けのつもりだったのが、手放したくない、一緒にいたい、にスイッチが切り替わるのも早かった。とにかく出て行って欲しくなかったので、どれだけ価値があるか褒めに褒めまくって、とどめ刺されたのは家政婦として払ってたお金を貯めてた通帳を差し出されて。命を救ってくれた人からのお金は受け取れないから。と言われて完璧にやられた俺は、どれだけ必要なのかを訴えた上で、結婚してくれ。と拝み倒した。好きだとも付き合ってくれもなく、いきなりプロポーズですか？と顔を真っ赤にして笑った顔は、今でも忘れたことはない。その後は転職して子供も3人いい感じに成長してくれて。未だに告白されてませんが？と嫁に冷やかされながらも楽しくやってる。告白はいつするんだ？愛してるスレの URL 貼られても困るから勘弁してくれ。普段言えない分、家事分担と嫁の肩もみで許してもらってるから、おっさんが今更口に出すのも恥ずかしくなるし変だろ。そういうのを知ってて嫁は娘に、
お父さんはプロポーズしてくれたけど、付き合ってくださいとは言ってくれなかったんだよ。きっと忘れた頃には口にして冷やかしてくるし、子供たちにもニヤニヤされるしな。何が恥ずかしいんだ？うちなんてしょっちゅう言い合ってるぞ。威張ったよ。命令した価値があったわ。2009年2月27日、18時7分、義実家にしたスカッとするドキュン返しすれ。詐欺かもしれないんで、こっちに問うか。昨年末、大掃除でバタバタしていて忙しい時に、アポなしで来たとめとことめ。本棚を整理していて本がリビングに出っ放しになっていたんだけど、それを断りもせずに捨てやがった。しかも、私が目を離した隙に同人誌をとめの車に積み込み、わざわざとめ宅にその本を持ち帰り、後々廃品回収に出すという念の入れよう。ちょっと恥ずかしいんだけど、私はオタクで、捨てられた本は同人誌。夫もオタで、夫とはコミケで知り合ったコミ結婚なので、夫も私の同人誌のことは知ってた。大掃除終了間際になって本がないことに気づき、とめことめに問い合わせたんだけど、最初はしらばっくれてて、持ち出したことがバレると。あんな漫画本、いい歳した人が見るなんて非常識だから捨ててきてあげた。と堂々と言う。私以上に同人誌大好きな夫が切れて、二人で仕返しの作戦を練りました。まず、私の仕事場である司法書士事務所から内容証明の用紙やテンプレ文書を持ち帰り、止めに当てて損害賠償を請求。金額は530万円。止めの元にそれが届くと、もちろん止めが我が家に突。あんな本だけでこんな金額、藤子藤子。と言い始めたので、夫が淡々と説明した。止めは知らないかもしれないが、同人誌には後々付加価値がつく。嫁子が持っていた同人誌はそういうプレミアものばかりで、しかるべき場所に売れば人財産は築けた。それを捨ててしまったのは罪になる。警察に言えば窃盗罪で起訴されて刑務所行きだ。500万の宝石を家から持ち出したのと変わらない。お金を返して謝って許しを請うしかない。あの本を売ったお金で家をリフォームして同居と考えてたのに、ダメだな。だいたい泥棒とは一緒に住めない。残念だね。500万円の窃盗罪、警察、起訴の言葉で止めがくぐる。しかも金なし止めは、何でもするから許して、と土下座。私たちはさらに調子に乗って、とめさんがダメなら、共犯のことめちゃんの方を警察に言います。とさらに脅した。ことめは婚約しており、春に挙式。そんなことめの身を案じたとめは、もう二度とこの家には来ない。連絡もこちらからはしない。と念書を書いて帰った。同人誌は売っても一冊10円くらいにしかならない。詐欺と脅迫になるのかな。でも、私にとっては宝物だし、中には友達の出した同人誌もあって悲しかった。オタの夫も昔、集めていたアニメグッズ捨てられたことがあるらしい。一緒に仕返しできてよかった。と言っていた。ごめん、空気読めなかった。オタク、漫画ときたものでつい。釣りなのか何なのかわからんが、軽くグッジョブ出そうかと思ったんだが釣りなの？何にせよ、他人のものを勝手に捨てちゃいかん。釣りじゃないですよ。捨てられた本は同人誌もそうなんですが、まだ読み切ってない雑誌やハードカバー本があった。アニメ系じゃなくてファッション系。私の本知りませんか？と最初聞いたとき、うっかり嫁だから自分で捨てたのでは？私たちが訪ねて行ってあげたのに、お茶も出てこなくて。とか言われて、殺意が湧いた。その後、正月に義実家と食事に行ったとき、コウト君が、こないだ捨ててた本、あれ兄ちゃんのじゃね？と言って、とめことめの犯行がバレた。オタって怖い。2007年4月8日、8時54分、嫁の浮気すれ。3歳の娘が急に言葉を発しなくなって、もしかしたら何かの病気なのか、といろいろ当たっている最中に、元嫁浮気発覚。別な時に隠し撮りした室内の映像で、真男が娘を小突き回しているところと、助けを求める娘を払いのける元嫁を確認。そのテープをネタに、元嫁及び真男の会社から600ダッシュ。しかる後に刑事告訴。合格とたったの3行な上に、あんま面白くないね。壮絶だな。娘さん8歳か。大事にしてやれよ。それはひどいな。今娘さんは無事に成長してるのか？きちんと貴殿が面倒見てるんだろ？この嫁には私じゃなんねえ。様子がおかしい、と俺に教えてくれた当時の幼稚園の保育士だった現嫁と3人で、今は幸せに暮らしている。バカどもの末路だが、元嫁は一族郎党に縁切りされ、今はどこかの旅館高で住み込みとか。男は逮捕された後、会社清算。跡地は今も更地。あとは知らん。子供が無事に貴殿に引き取られて幸せなのが何より。現嫁、当時の幼稚園の保育士。ここには少しムカつくのはご愛嬌。悪い。だが、未だに料理は俺担当だ。分かってくれ。何も言わないでくれ。了解した。皆まで言わなくてもよい。母親は逮捕されなかったの？元嫁も自分の子を虐待というか、見捨てていたのか。娘の絶望感は相当なものだったんだろうな。
PTSD とかないのか。ちゃんとケアしてやれよ、新嫁と仲良くな。ま、男の罪状は暴行傷害になるのかな。暴行、傷害じゃないかな。元嫁は保護義務の域だろう。相談者が今は幸せというのは何より。スキンシップと、話を聞いてやるというのは人一倍必要だろう。元嫁の任意の事情聴取までは立ち会ったけど、その先はわからない。グルーと何が大事なのかわからなくなるんだろうな。娘に。お父さん大好き。って言われた時、人目もはばからずに泣いたよ。お前さんの涙が娘さんの心の傷を少しでも癒せたのならいいな。娘の、お父さん大好き、って泣かせてもらった。幸せになってくれ。